引ききた風です。寒い日が続いてます。風邪などひいてないですか？ちょっと風邪気味なんで、もしかしたらなんか途中でくしゃみとか咳とか出ちゃったら本当にごめんなさい。山手線でめちゃくちゃ混み合ってる車内をとんでもないスピードで移動してる方いるでしょ。で隣の車両行ったな、めちゃくちゃぶつかられるなと思ったら、また後ろ通って、今度向こうの車両行ったなって人がいたんですよ。俺あれ痴漢だと思う。